皆さんご機嫌いかがでしょうか。 DJ ピーチです。いやー、アイスの季節がやってきましたね。私は真冬でも食べるんですけどね。筋トレにアイスいいのっていうことですか。いやーまあね、ストレスためないようにアイスはね食べてしまってますね。まあ最近はとはいえね、小さいやつ食べてますよ。スーパーカップのね、6個セットのちっこいやつです。まあなんかそれが至福のひとときみたいな。まあ、ちなみにアイスの生産っていうのはですね、天候の予想で量が決められてるんですけど、去年の7月晴れて気温が上がる予想してたらしいんですけど、結局どうなったか覚えてます？もう1年前の気候のことなんてあまり覚えてないですよね。梅雨が全然明けずに長雨で暑くなかったんですよ。で、場所によってもちろん違うんですけど、8月になっても梅雨が明けなかったっていうね。ということはアイスは売れず倉庫に積み上がって大変だったそうですよ。まあアイスって冷凍ですからね、保管にも費用がかかるんですよ。いやー、ちょっとお裾分けしてほしかったですけどねそんなこといかへんかはい、それではラジオの前の皆さん、質問です。1年で一番アイスが売れるのは何月でしょうか。普通はね、一番暑い8月だと思うと思うんですね。正解は7月なんですよ。いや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 、8月7月こんなん誤差やろとね、そういう風なご意見をお持ちの方もいらっしゃるかもしれないんですが、これちゃんとした理由があります。一般にアイスクリームは気温が摂氏22から23度を超えると売れるようになるんですよ。ところがですよ、30度を超えると逆にかき氷とか氷系のアイスが売れるようになってしまって、アイスクリームの売り上げが鈍る傾向があるんですって。だからアイスクリームが美味しく感じる気候帯っていうのは25度ぐらい、これがねピークなんですって。なかなかね、そんな細かい誤差があるのかよと。まあ、ちなみに1人当たりのアイスクリームの消費量、多い国なんか想像できます？1番ニュージーランド、2位オーストラリア南半球多いなっていうね。3位アメリカ。いやー、まあ確かにアメリカ、私も住んでましたけどね、めちゃくちゃアイスでかいからね、食べてる量も半端じゃなかったですね。まあ、売ってるのがでかいからね、あのハーゲンダッツの小さいのとかじゃないから、ドカーンっていう。はい、まあ、アメリカに続いてフィンランド、カナダ、スウェーデンっていうね、なんか意外と寒い国が多いんですけどね。はい、日本は、はい、17位です。なんかコメントしにくいんですけど、まあ私はね、でもなんか25度、いや違うな、やっぱ寒い時にね、あったかいコーヒーとバニラアイスを食べるのが幸せを感じる時ですね。ちょっと季節には逆行しますけどね。そしてアイスを食べながらバックでゴスペルミュージック流れてたら最高ですね。アイスとコーヒーとゴスペルミュージックの組み合わせ、これがね最高ということなんです。